過去にイオンの大型商業施設の市内への出店に反対し実現させなかった長野県長野市が、隣接する須坂市にイオンモール仮称イオンモール須坂が開業することに危機感を募らせている。長野市や長野商工会議所は反対する理由として地元の中小零細小売店が減少して買い物難民が増えると主張しているが、大型商業施設が出店することで周辺地域にそのような悪影響が及ぶことはあるのか。また、小売企業が地元の反対を受けて大型商業施設の開業計画を取りやめるケースはよくあることなのか。専門家の見解を交え追ってみたい。イオンモールは8月、須坂市の上信越道須坂長野東インター周辺の開発エリアに2025年秋に新店舗を開業させると発表した。敷地面積は約16万7000平方メートル、3階建て一部4階建てで約3700台を収容する駐車場を要する大規模な商業施設だ。すでにイオンモールは長野県内の佐久平、松本に計2施設を出店しているが、新たなイオンモール須坂に大きく反発しているのが隣接する長野市だ。イオンモール須坂は長野市中心部から約8キロの場所に位置するが、出店計画が明らかになった15年、長野商工会議所や長野市商工会は、市に出店計画撤回を働きかけるよう求める要望書を提出。その理由として、長野市内の消費者がイオンモールに流れる点や、地元の中小零細小売店が減少する点、パートやアルバイトの雇用のみが増えるだけで定住人口は増加しない点などを挙げた。結局、計画は覆らずイオンモールは須坂市に出店することが決定したが、長野市の荻原健司市長は今年4月の定例記者会見で、同市の事業者が悪影響を受けないよう早急に対策に取り組んでいくと語り、市内の店舗の紹介などを行い、イオンモール須坂の来店客が長野市内を回遊する施策に取り組むとした。また、9月には長野商工会議所の水野正義会頭が、イオンモール豊川愛知県豊川市を視察した感想として周辺業者では人手不足や売上の減少が起きていると発言。須坂市を訪れた人が長野市にも流入するための対策の重要性を訴えた。続きは概要欄の引用元 URL から。スキー複合世界チャンプの荻原選手が今は長野市長をしてるのか。長野県ではイオンは人気があるんだな。荻原健司が市長やってるのか。富山市も駅前中心の街づくりのために郊外の大型ショッピングモールなど認めん。の精神でイオンと三井アウトレットを蹴ったため、だいぶ他所に持っていかれている。しかしなぜか県内の松屋だけは独占状態。エアコンの効いた建物に長時間いられるしな。映画見たり茶店入ったり飯食ってスーパーで買い物して暗くなったら帰る。イオンなくても商店街なんか行かないよ。だがイオンが来ても人は増えないのだ。電車通勤で駅から家までブラブラしながら帰宅できるような環境でもない限り、ちょっと買い物レベルで立ち寄るには面倒くさいのが商店街だ。車社会で当然の地方では不便で仕方ない。まあそういやそうだな。食玩買うときにしか行かんわ。長野くらいの町ならとっくにあるもんだど。長野はデリシアが強いからそっち絡みだろうな。所詮ど田舎なんだし、使えるものは使った方がお得だろうに。松本市はあったよね確か。というか長野市ってイオンモールがないだけで、それ以外の大型店はイオン含めあらかた揃ってない。なくはないけど1平米のが最大で小粒よ。一番大きいのがメガドンキ、ついでベイシア、ヨーカドー、東急ライフの順。なんでイオンだけダメしたの。長野市は商業集積施設は意外と小粒なのばかり。イオン散歩しようぜ。長野市は文句言う立場じゃないでしょ。なんくせつけないといられない質なんじゃない。今は老人でも商店街じゃなく大型店行くからね。老人の既存大型店への配慮ってだけ。現状必要な大型店は揃ってるからなくても困らない。頑張れ商店街。相当数の雇用が発生するよね。利益の大半は親のイオンに行って内部留保になるし、経済効果自体はそれなりだと思う。昔上田にユニーが出店するときにもいろいろあって、撤退するときに撤退しないでって言いに行ったら、どの面下げて言ってるんだと一蹴されたという。その上田も4万平米のイオン一強状態。両稼働は面積半分ほどなんだけど全国的に畳んでるからな。長野って小さな商店ってほぼないし、大型スーパーがドーンとあって、あと駐車場。札幌市と北広島市で見たことのある流れ。そもそも商店街はとっくの昔に錆びれ切って既存の大型店に客を奪われてるので、イオンがあってもなくても変わらない。長野のスーパーって都心の数倍でかいの驚いた。魚は微妙だった。そもそもすでに地元の小売自体がもう益してないだろ。後継者もいないのに。市内商店街が悪いみたいな論調の記事だけど、十数年前の出店計画からして中心市街地から遠く直線距離で7キロ、車で20分以上かかる長野インター近くだったからな。しかし松本イオンの倍以上の敷地面積となるとめっちゃでかいな。松本はイオンモール来てからみるみるうちにパルコが衰退していった。パルコも撤退だもんな。そうもね。まあ車での生活が当たり前だから長野市から須坂に買い物に行っちゃうわな。長野からだと遠くはないが近くもない微妙な立地ではある。福井なんてイオンないのに駅前商店街壊滅してるぞ。黄色と黒のモールがあるやん。長野市は衰退してしまうの。衰退はしないよ。善光寺あるし、もしダメなら他の町と合併するよ。景観だの混雑だのにクッソは辛い京都ですらイオン出店許可したというのに。京都は金なさそうだし。一応長野市もすでにイオンはある。
ただ慢性的に混雑する地域にあるもんだからものすごく使い勝手が悪い。北の方は駐車場がそんなに広くないのと渋滞がね。運動公園の方はそんなに。イオンって名の通りモールだから百貨店とかとはジャンルが違うんじゃねえの。長野県内の別の場所の地元はイオンと声優ができた結果、大通りの商店街がほぼゴーストタウンみたいになったから、まあ個人店舗はほぼ丸ぬと思う。まあ須坂近いし長野市内住んでて週末は車で須坂行くってのは普通に多くなるかもね。イオン出店断固拒否していた福井県も石川の福井側にモール作られてたな。個人店舗なんて全国どこでもやってくのは無理なんだよ。大型店出店を反対してよかったなんて事例あるか。反対派の原告団が発生してその日の弁護士事務所が忙しくなったとか。地元商店を生かさなければいけないなどという意見が出る時点でど田舎なんだよな。いやそういう話ではないが。ど田舎はもうとっくに個人商店なんて壊滅してるよ。今騒いでるのは中規模の都市だと思う。イオンのことだからどうせそのうち撤退するぞ。そういや柵のイオンタウンのフードコート周辺フロアも歯抜けになって更新が進まないんだよな。一見調子はいいようでも厳しさは伺える。そんでね、もう一つ問題なのが、須坂の新イオンの近くに IC があるのよ。今のところ料金所大渋滞はともかく、高速本線にまで渋滞が行くんじゃないかとか。上信越道なんかそんな使わないから問題ないだろ。土地がとんでもなく広いから、最初コストコが来るかもって言われてたんだよね。イオンモールも賑わえばいいんだが、テナント撤退して歯抜けになってくると見てて無性に辛いぞ。ないよりいいと思うが。まあ正直、主要道路が飽和しまくってる長野市からしてみりゃあんま来てほしくないってのも正直なところだろう。同時に商圏及び中間人口の隣接市移動も困るっちゃ困るジレンマ。イオンで地元の商店街潰したら撤退するんですよ。具体的にどこの話なんだそれ。イオンはスガキ屋の生タイプ売ってるから好き。未だに現金オンリーの店ばっかりだから、商店街なんて行かないわな。うちの地元もこうだったし、なんなら他の自治体で建てるのも邪魔してたわ。長野と違って商店街なんか超シャッター街なのに。似たような話がイソップ物語にありそう。なんで金も大した評伝もないだろうに政治力あんの金商工会って。政治力があるかないかといえば結構あるよ。大抵は行政サイドと半分一体化してるし、ど田舎こそモールがあった方がいいと思った。小規模でも夢タウンとかあると人が集まるじゃん。地元の商工会は反発する。地元住民は県またいでもイオン行く。真実の構図。本当はモールにテナントとして地元商店が入ればいいんだよね。ただ場所が変わっちゃうのがまずいってのがあるが、テナント用途売上実績という名の評価、売上が大きいほど集客力のあるテナントという評価だろうね。集客に努力して実績がない商店主ほど遠吠えする構図。あまりにもバマルすぎる選択だが、支持基盤が商店街だったの。商店街以外の市民にとっては行くの面倒になって支持率落ちるだろうし、何がやりたかったんだ。現実問題としては長野市は道路渋滞がシャレにならんレベルでひどいので、大型イオンなんて来ると当たり一体丸ぬという事情もある。渋滞にも負けず市内の客が流れて税金は入らんとか、もっとも愚かな選択だよね。というかもう都市計画がいろいろと間に合わないから、どの選択肢も積んでるだけ。オリンピック前後で全部終わった。これが大手の力なんだ。商店街っていう形態がもう無理じゃないか。近所のショッピングモールは商店街からやる気のある店舗が出店してるよ。出店しなければ客吸われて衰退するし、出店しても富を奪われた後撤退して衰退する。駅前商店街なんてどこも丸んでるのにな。そんな単純な構図、地元小規模商店主の反発がメインとかじゃないよ。それでも人口の割に長野駅付近はまだ検討してる方だよ。住民も自治体も都市計画真面目に考えてなくて、現状に文句垂れるだけじゃ衰退して当然なんだよ。イオンモールだけじゃないからな。これイオンモールの集客目当てに店集まるから、受け入れた隣の市が賢いな。いや多分回転したらものすごくまずいことになるんで、地元2分の大騒ぎだろう。今でさえあんまり交通事情が良くない場所に建てようって話だから、もう少し離れた場所に建ててほしかった。あんなとこに建てられたら飛行で渋滞発生よ。あそこ長野市町方面、須坂市方面、松代方面、豊野方面、高速側から一堂に交わる場所だもんな。ある意味交通の要衝で店を構えるにはいいけど、それを処理できるかというと、あそこの錆びれたスタミナ太郎が大復活しそう。無駄に駐車場広いし。地元商店街動向というなら、長野市は80年代から現在にかけて市街地の大型店やモールの出店、閉店に何度も見舞われていて、別に目新しい話ではなかったりする。長野市内の商店は長野の他の地域に比べやまだ全然元気な方だしな。デパートできたってほとんどのテナントは全国チェーンでしょ。わざわざ渋滞に見舞われてまで行きたいもんかね。なんかここまでのレスを見るに随分道路事情が困るみたいだな。長野って山あいだから、基本市街地は河岸段丘由来の盆地で必ず大きな河川が流れているから、どこをどう迂回しようが最終的には橋を渡らないとどこにも行けない。結果橋で必ず渋滞にはまる。松本はさらに城下町で駅通だらけだしな。これでもオリンピックが来て道路は結構マシになった方だという。ほん、今がバブル時代とかなら黄金ジャブジャンブつぎ込んで道路拡張して箱物作ってとかやりそうだけど、そういう時代じゃないもんね。長野市はオリンピック合わせで大型道路が開通したりしたからまだマシ。それでも間に合ってないだけど、松本なんかは市街地の二方を山に囲まれた規制のせいでバイパスも作れず、市内外ずっと渋滞してる R19 の一部拡幅がようやくできたというレベルなので。リアル追放ものですか。
車が必要な地域なのに道路事情が終わってるって終わりじゃん。長野の街って20世紀末から寂れてたイメージがある。家族旅行で行った時に県庁所在地とは思えないほど夜が暗かった。というか未だに商店街が潰れないからくりってどうなってるの？結構一等地だったりするじゃん。土地が自前で卸売やってるとかかな。シャッター半分降りてる書店が教科書扱ってたり。対象だけで食いつぶなっているというか、教科書扱いは仕事がひどいと嫌われてるみたい。善光寺というショッピングモールがある限り長野市は生きていける。なんだかんだ言ってご会長パワーはすげえなと思った。毎年あれ。新幹線があるのは違うわ。松本城下港は行かない。似たような地方都市で宇都宮は4000面追放したけど地元の大型店が組まる強かったから。宇都宮に地場の強い氷なんてあったか？SBC 通りのジャスコが閉店するときまた必ず帰ってきますと言って実際ジャスコは土地にイオンを建てたときはイオンの男気を称賛してたくせに長野市。茂原駅前のイオンが閉店してイオンスタイルに生まれ変わるはずが全然出来上がらない。東京にはイオンモールってないんだよな。船橋幕張あたりまで行かないといかん。あるいは名称違うが越谷レイクタウン。顧客が自家用車で来ることが前提の店舗なので、少なくとも R16 沿線で開発できる場所じゃないと無理なので、都内の R16 より内側の地域は自家用車が必要ないから。須坂のイオンモール建設地の横が仕事の運転ルートだから完成したときめちゃくちゃ混雑しそうなのは怖い。八島橋周辺は身動き取れなくなりそうね。上りよりイオンモールへ下っていく道が常に渋滞するのが予測できて怖い。長野は洋華堂潰れた跡地に渡半できたじゃん。長野市は生地善光寺がある分駅前の旧都市部がまだ活気残ってるからな。道路沿いに大型店舗出されるのも複雑なのはわかる。権藤商店街から外れてきた長野通りまで細々とでも店残ってるし、強いて言えば本屋とかゲーセンとか子供が喜ぶものが乏しいが、正直イオンがいるような状況じゃねえしな。岡山や倉敷は駅前に大きなイオンモールあるけど周辺地域も廃れてはいないからやり方だと思うんだがな。長野は駅南のスペースもったいないよな。モール向けなのに善光寺があるのはいいけどそのせいで道の悪いこと車の街なのにあの辺りは車に優しくないよな。善光寺は隣に美術館あるし今あんの手にやってる。俺の住んでる県の地方都市も他の住人は賛成してたのに一人だけ立ち退きにうなずかなかった結果隣の都市にイオン建てられてたな。長野県民は松屋やアップルランドのドリップでマクリのマグロの刺身とビタミンちくわで育ったので鶴屋の刺身でも満足なんだ。俺地元だとシャッター商店街でかろうじて生き残ってた店がイオンモールのテナントに入ることで息を吹き返してる。やり方次第でウィンウィンも成立すると思うんだけどな。物によりけりじゃないかな。食品の場合は中野スーパーに勝てないだろうし、スーパーなら鶴屋あるし綿半や角上もあるし、底辺バトルならラムーもドンキも声優もあるから今更テナント入れて商店街弱るの前提のイオンに来てもらう必要がないのでは。と田舎県なんて用地いくらでも余ってるから反対。ほん、じゃ次の候補となり当たるね。されるのは当然なんだ。イオンなんて市に3つ4つあるもんじゃないの。ミニストップに毛が生えたような小さい店も増えたな。須坂市知らねってんだよ。長野市とか県庁あるだけだし、イオンを敵扱いして商店街を守る、そういうことだけやってたんだろうな。そりゃ道路整備もセットでやらなきゃ。モール規模のもんならどこでもする。住宅地で山を開発するとまた地滑り起こすから、しないというだけならいくらでも場所ありそうだけど、リンゴ畑だから用地買収できんのかな。須坂のイオンモールって中に入るテナントってもう確定してるの？玩具系があるといいんだが。なんかコストコの二次販売店できたよね長野。コストコ自体が小売もやってるだけの問屋だから二次販売つっていいのか知らんけど、コストコ的には問屋だから転売は何ら問題ないと公言してる。強いて言えばコラボってのが嘘というか店の方もコストコ商品売れるから続けてるだけだろう。長野市くんは慢性的渋滞に嫌気がさすと平気で車移動やめろとか大声で言っちゃう子なので、都市中心部に近いだけでもう反発よ。日本に限らず世界的にこの手のでかい店ができると地域経済が破壊され尽くす。結局は富の吸い上げ装置なので住人は便利だから利用する。結果的にそれ以外の店が潰れる。イオンの儲けは吸われて地域に還元しないので年々痩せ細っていく。地獄の始まり。少なくとも今現代の日本はすでに地域経済終わってるので、イオンは蜘蛛の糸よ。それを蹴ったらそりゃそうなる。イオンだってこの不景気にいい加減なリサーチで出店もつかけるわけもなし。地域経済終わってたらそもそもイオン出店しないよ。吸い上げる富があるから出店するんだよ。うちの市はイオンが衰退してるからいい分。長野はまあ、伝統的に面倒くさい市民の強い土地柄だから、何かあったらそりゃこうなるわなとしか。長野だけど山間部に住んでるから市のこととか全然わからない。松本近辺住みだから長野市の話題聞いてもあまりピンとこない。地元の駅前のイオンが閉店する。今でも新しくマンションとか家とか建てられる地域なのにイオンがなくなると近所のスーパーが丸いだけになっちまう。長野がいじけていらない言ったら隣市に取られたのか。だいぶ昔に長野市の別のところでイオンが来る出たがそれも当時の市長が邪魔したんだよな。自分もその近辺の住民だったが一体誰が反対してるんだ？状態だった。結局イオン来なくても近くの商店街はシャッター外化してるからイオン反対に何の意味があったのか。地元の財界が反対だったらしゃあない。別の県のものだけどモールできる噂だって土地が買われた後、
工事が始まるまで数年間放置状態だったな。イオン建てない、衰退する。イオン建てる、衰退して撤退する。どうすればいいんでしょうか。少なくともイオンはいらないだろとは思う。衰退の原因がイオンじゃねえんだからそれをどうにかしないと無理。イオンよりコストここないかな。パチモンみたいな店舗じゃなくて。イオンよりは実用性あるけど、逆に商店街とかかそらせる力も高いんだよな。安いとかじゃなく単純に量が多くて他で買う余裕がない。コストコを維持するにはかなり広い範囲から車の客を寄せないとダメだけど長野県そのもののアクセスが活性化させる方法、それは絶望的に高いガソリンを安くすることだ。イオンイオンスタイルなどとイオンモールは別物だしな。イオンモールの存在感は別格。一昨年まで住んでたけどマジで新幹線全部止まる県となのってくらい買い物が不便。大型店は分散しがちだけど鶴屋があればあとは通販でいいやってなる。当時出店反対した市長にでも文句言えばいいのに。珍しく商店街が生きてる地方なんだなって思ったら商店街のためにもろもろを犠牲にしていた町。終わり。動画のご視聴ありがとうございました。